何キロくらい走ったかな。まだいけるでしょ。10キロくらいいけそう。やっぱあったらすぐ寄っちゃえばいいよね。あったな。ないね。ないかな。嬉しそう。あ、見えてんじゃん。もう燃えちゃってんじゃん。取れちゃってんじゃん。指取ったら蓋が取れたんだね。なんかなんかあんのかな。入れたっけ、アクリルだから。点々に入れたから、これスローなの出口なの。入れすぎたら増えだわ。うん。大丈夫。これだ。煙きしろ。ビニールテープ。ビニールテープでもいいから。うん。入れすぎなのかもしれないけどね、そこら辺は分かんないよね。うん、だからなんかついてたんだろうね。信号待ち止まった時とか分かるよね。うん。
には慣れた？俺が事故かな？それまずい。事故はまずいな、本当にな。LED にしちゃってっから電圧の関係で速くなっちゃうんだよね。古いバイク特有のなんかカラオンってよく言うじゃん。このぐらいは俺のバイクいいけどね。アイドリングはなんないんだけど、アクセル入れると。